あるぜ。自由はできないぜ。その程度か。私の剣をかの者の傷を癒したまえ。私に挑むとは。どうやら私の負けらしい。だが、戦乱の世に力による統一に何のどう言おうとも、結局貴様らも私と同じなのだ。我々は力に溺れた征服者にはならない。絶対に一日でも早く平和を取り戻さねば。ディゴスを倒しラングリッサーを取り戻したものの、それは早速力試しといくか。女神様からの新たな使命ですね。新しい力使いこなせるかしら。この力で平和を取り戻す。
見守っていてください。今度はこちらから打って出るか。